なんだこのスタンプそのスタンプの存在に気づいてしまったか。そりゃハートンが霧吹きに水を溜めといて、ハートマがくしゃみするたびにハートマがくしゃみをするたびに霧吹きを自分の顔に吹きかけてくしゃみを堪能するっていうもののためだけにあるやつだ。水といせこっちのがあるからこっちに。よし、これも